うわマジか。台風で飛行機が欠航した時の対処法。個人編。欠航になった場合対処法は2つある。1つ目はキャンセル、2つ目が便の変更。欠航が確定後にキャンセルした場合は航空会社からの返金があります。基本的に欠航が確定した後に航空会社からメールが来るけん払い戻しの手続きをしてね。そしてホテルやレンタカー等のキャンセルもお忘れなく。2つ目の便の変更は欠航のお知らせメールから別の便の振り替えをしよう。もし帰りの袋便が欠航して翌日次の日の便に振り替えするんだったらその日泊まるホテルの予約もせんといかんけんなるべく早く決断して。昔沖縄の離島行っとった時に後で変更しようと思ってダラダラしよったら翌日の便全部埋まっとって2日後にしか帰れんくなった。みんな同じ運命たどらないでくれよな。